全部あんたのせいよ。私を責める前に自分の行動を振り返ってみたら？一体何が起きているの？私が何をしたっていうの？あんたのことがずっと嫌いだった。一生かけて許さないから。これがウェディングドレス姿の妹から浴びせられた言葉だと思いますか？私の名前はゆり。両親と妹の4人家族の一員として育ちました。私の両親は子供の意思を尊重する子育てをしていて、私たちは勉強しなさいと言われたことがありません。もちろん、宿題をしなければ先生に怒られますし、進級できないことも分かっています。それを学ぶということがどういうことなのか、自分の身をもって知ることが大切という教えです。だから、宿題もテスト勉強もしていましたが、頭ごなしに怒られることはなかったのです。おかげで、私たち姉妹が比べられることもありませんし、それなりに仲良く過ごしてきたつもりです。妹の舞は、よく私の真似をして過ごしていました。同じキーホルダーを持ち、同じものを食べ、同じ習い事をしたがりました。姉としては、一生懸命な舞が可愛くて仕方がなかったのを覚えています。そんな私たちを見て、両親も微笑ましく思っていたことでしょう。お姉ちゃん、最近彼氏とはどうなの？どうして彼氏ができたこと知ってるの？私、そんなに顔に出ていたかな？高校生の頃、初めての彼氏ができたのですが、誰よりも早く妹に気づかれてしまいました。浮かれていたので、言わなくてもバレバレだったのだろうと思います。しかし、そんな幸せな青春は長く続きませんでした。交際し始めてから1ヶ月が経った頃、突然別れを切り出されてしまったのです。そして翌月、舞と彼が手をつないで歩いているのを私は目撃してしまいました。舞には彼氏を紹介したことはありませんし、彼にも妹を紹介はしていません。私のことをよく真似る舞は、私に似た部分があり、彼が惹かれるのも納得ができました。私の好みと似ている舞が彼に惹かれることにも、もちろん納得ができてしまいます。だからこそ、この偶然に対して、とやかく言うこともできず、私はただ唇を噛むしかありませんでした。それからほどなくして彼女たちは破局。それから彼とは関わっていませんし、妹もその話はしてきませんでした。こんな漫画のような偶然が本当にあるのかとは思いましたが、受け止めようと考えていました。もう忘れよう。そう思ってはいたものの、私にとってはトラウマになってしまいました。それから大学を卒業するまで、私は一人でこのトラウマに悩まされることになるのです。少し気になる人ができても、もしまた妹と、なんて考えると告白なんてできません。もし告白をされたとしても、同じようによぎってしまい、交際に踏み切ることができずにいました。そんなトラウマを振り切ってでも交際したいと思えたのが、今の夫の龍でした。龍は誰よりも私のことを見てくれていて、妹がちらつく隙を与えませんでした。どんな理由で私を好きなのかをきちんと言葉でも態度でも示してくれる人です。だからこそ、似ている妹に乗り換えられてしまうという不安を拭うことができたのでした。交際して2ヶ月ほどが経った頃、自宅に龍を招いたことがありました。その時、妹にも会わせることになったのですが、そこで事件が起きてしまったのです。龍さんお姉ちゃんでいいんですか？きっとすごくモテますよね。そんなことないよ。それにゆりがいいから一緒にいるんだ。誰かじゃダメなんだよ。純愛ってやつですか？やりがいある。やりがいってどういうこと？お姉ちゃんは気にしなくていいよ。
なんだか様子のおかしい妹でしたが、家族に合わせている緊張が上回ってしまいました。きちんと家族に合わせるのは初めてのことだったので、誰かを構っていられるような余裕がありません。しかし、龍は両親からも太鼓判を押されるほど気に入られたようで、ほっと胸をなで下ろしました。自慢の彼ではありましたが、家族から認められると、やっぱり安心するものですね。この日はこんな感じで無事終了したのですが、問題はここからでした。なんだか最近、彼の様子がおかしい気がしていました。何か言いたそうにしてはやめるのを繰り返すので、何かと声をかけると、迷いつつ話してくれました。最近、舞ちゃんからたくさん連絡が来るんだ。しかもゆりよりも私の方がいいですよって。それはどういう意味？わからない。そのままの意味で受け取れば、私に乗り換えろって意味に聞こえるよね。そんな。決めつけるわけにはいきませんでしたが、妹が龍を誘惑しているように思いました。今度会えないかって言われているんだ。会って確かめてきてもいい？それは、ごめん、不安だよ。わかってる。だからこっそりついてきてほしい。僕はゆりといるために真意を確かめたいんだ。わかった。何か理由があるのかもしれないもんね。龍には妹の誘いに乗ってもらって、その様子をこっそり見ることにしました。リュウさん、来てくれたんだ。それってやっぱり私の方がいいってこと？私たち似てるし、それなら若い方がいいですよね。それに、お姉ちゃんより楽しませられますよ。舞ちゃん、それ本気で言っているの？本気ですよ。悪いけど、僕はゆりに似た誰かじゃなくてゆりが好きなんだ。だからそんな誘惑には乗らないよ。何が目的なの？実は今日ゆりにも来てもらっているんだ。私は龍に呼ばれて姿を現しました。お姉ちゃん。舞、どういうことなの？私の登場により焦っている様子でしたが、しばらく黙った後、こんな言い訳を始めました。リュウさんがお姉ちゃんにふさわしいか試したの。私の誘惑にも負けなかったし、合格よ。少し偉そうに腕を組んで立ち上がって言います。なるほど。僕は試験を受けていたってことか。こんなやり方をしなくてもいいのに。これが一番手っ取り早くて分かりやすいんです。私が本気で誘っていると思いました？私の頭の中には高校時代のあの光景がフラッシュバックしていました。ほらお姉ちゃん、さっさと仲良く帰りな。手でもつないでみんなにアピールしてね。もう恥ずかしいこと言わないでよ。妹に言われて我に返りました。その後も妹から時々彼へ連絡が入っていました。しかし彼を誘うような内容ではなく、誰かいい人を紹介してほしいというものでした。リュウさんの友達ならレベルも高いはず。誰かいい人いないですか？私結構いい女だと思うんですよね。紹介して損はさせませんよ。最初のうち彼は乗り気ではありませんでしたが、最終的にはとある男性を紹介することに。紹介というよりは、私たちと一緒に食事をする場に友人男性のユウさんも呼んで引き合わせたのです。ユウさんはとても奥手で優しく、いい人を探していたようで、彼からも希望があったのだそう。それぞれが希望しているのであればと食事の場を設けたのです。二人はその日のうちに仲良くなり、こまめに連絡を取っているようでした。大人同士のことなので追求はしませんでしたが、ほどなくして付き合い始めたと龍から聞きました。うまくいったのであればよかったと思っていました。
そして私たちは私たちでついに結婚することに決め、結婚式は挙げずウェディングフォトを撮りました。幸せをかみしめながら過ごしていた私たちに思わぬ展開が待ち受けていたのです。最近、夫は難しい顔をしている時間が増えました。どうしたの？そんなに難しい顔をして。いや、まだ言えないんだ。確信がないのに動くわけにいかないよ。そっか。また話せるようになったら話してほしい。夫は何かに悩んでいるようでした。しかし慎重な夫のことですから考えがあって公言しないでいるのでしょう。私は夫から話してくれるのをただ待つしかありませんでした。そうこうしている間に妹が結婚式を挙げると言い出しました。私はユウさんとスピード婚をするのだと思い、妹にも幸せが訪れたのだと喜びました。お相手がユウさんでなかったことが気になりましたが、ご縁がなく、それぞれの道を選んだのでしょう。でも、夫は浮かない顔をしています。私には理由がわかりませんでしたが、何か良くないことが起きているのはわかりました。すっきりしない気持ちで式に参加。もちろん、夫も一緒に式に出ています。そこで、驚くようなことが起きたのです。純白のドレスを身にまとった舞はとても美しく、笑顔が映えていて、思わずうるっときてしまいました。私はたった一人、彼だけを愛し、幸せになります。妹がスピーチをすると、会場から温かい拍手が送られました。私、かなりモテるので、正直超迷ったんですけど、みんな私のレベルには至らなかったというか、残念ながら私の隣に立つにはちょっと。でも、この人とならやっていけると思いました。妹のスピーチにはどこか違和感がありました。わざわざスピーチでするような話ではありません。これまでの男性をちらつかせるようなことを言うべきではないというか。私も変だなと思っていましたが、妹はニコニコしながらスピーチを続けています。すると、隣にいた夫が立ち上がり、ドンと鈍い音がしたと同時に、妹が尻餅をついていました。ちょっと、何をしているの？お前、どういうつもりなんだよ。ユウはどうした？付き合っていただろう。ヘラヘラしやがって、見せしめのつもりか？夫が妹のことを突き飛ばしたのです。いつもとても温和な彼が誰かに手を挙げているのは初めて見る光景でした。つい先週まで連絡だって取っていたはずだぞ。急に音信不通になったって心配していたんだぞ。ユウ？ああ、そんな人もいたっけ？めんどくさくなって切ったんだよね。怪我をして入院しているんじゃなかったのか？だから入院費をユウに助けてもらっただろ。それなのに知らない奴と結婚？何がどうしたらそうなるんだよ。へえ、そんなことあったかな？覚えてない。冴えない男じゃ私には釣り合わないし。舞、何を言ってるの？元はといえばあんたが悪いのよ。ずっと嫌だった。あんたが私の先を行こうとするから。舞は舞でしょ？私が何をしていようと関係ないはずよ。高校生の時の彼氏はちょろかったのに、リュウさんはなびかないしムカつく。友達で我慢しようと思ったけど、優しすぎてつまらないから、金を絞り取ってやったの。妹は私と常に同じであるために、高校時代の彼を奪い、リュウのことも狙っていたのだと言います。しかし、彼が断固拒否したため、諦めて彼の周りの人を狙ったのだそう。あんたは私を大好きな妹だと思っていただろうけど、私は違った。あんたのことなんて大嫌い。だからほとんど同じなのに、自分よりも幸せな妹を羨ましいと思わせたかったのよ。そんな、
どうしてそんな方法で？私は何と返していいのかわからず、戸惑っていると夫が続けました。ユウ以外にも同じようにお金を取られている人がどうせたくさんいるんだろう。自分以外と歩いている君を見たってユウから相談を受けていたんだよ。私って結構モテるんですよ。でも釣り合うような男じゃなきゃ結婚は無理。だから一番収入のいい人で手を打ったってわけ。生きていくためには頭を使わなくちゃ。私たちは夢中になって口論していましたが、会場内は騒然としていました。相手の両親は取り乱し、文字通り頭を抱えています。お相手の男性が駆け寄ってきて、前に真相を尋ねていました。これはどういうこと？今の話は本当なの？交際するのは僕が初めてだって言っていたよね。だったら何？交際経験くらいごまかすでしょ。そんなに大きな問題かしら。あんた、私のことが大好きでしょ。他の男は気にしないで、大きな心で受け止めてよ。否定しないんだね。全部事実ってことか。僕と同時に他の人とも交際していたんだね。大人なんだからあってもおかしくないでしょ。あんたは選ばれたんだから堂々としててよ。悪いけど、嘘をついてお金を巻き上げるような人と結婚は考えられない。なかったことにしてくれ。私を支えるって言ったじゃない。そんなんじゃあんたこそ嘘つきになるわよ。それは君が僕のことを愛してくれて、僕は君のことを信じていたからだよ。僕のこともお金目的みたいだし、君のしたことを僕は許すことができないんだ。お相手の男性はそう言い放つと、会場全体に説明をして式を中止してしまいました。お相手のご両親は泣き崩れ、場内は大騒ぎに。あれだけ堂々と話しておいて想定外だったのか、妹は立ち尽くしていました。嘘でしょ。私に惚れていたくせに、しつこいほど好きだって言ってきたくせに。それからも夫は妹につかみかかろうとしていたので、私は必死になってそれを止め、会場を出ました。止めないでくれ。ユウの代わりに一発くらい殴らせてほしいんだ。君の妹でも許せない。手を出しちゃダメ。もっと冷静に対応しよう。ごめんね。もっと早く私が気がつけば。私も夫もあの日引き合わせてしまったことをものすごく後悔していました。もし二人が出会わなければ、少なくともこんな結末にはならなかったでしょう。後日、ユウさんにお会いして話を聞くと、妹は詐欺のような手口でお金を巻き上げていました。結婚したいけど、怪我で入院が必要で、そのお金が工面できず、借金をするしかない、と。借金をした状態で結婚なんてできないから、妻を助けると思い、先行投資してほしいと言ったそう。しかも、数百万単位で要求していたみたい。入院しているから会えないと言って、すべて遠隔で行って行っていたのです。その間、今回の相手との結婚準備を進めていたというわけです。ユウさんは、舞のためならと必死になって働き、助けようとしてくれていたようです。しかし突然連絡が取れなくなり、一部始終を夫に相談していたのだそうです。夫は、ユウさんから聞いている内容と、届いた招待状の辻褄が合わず、難しい顔をしていたみたいです。私は何も知らず、妹の結婚を手放しで喜んでいたのだと思うと、悔しくなってしまいました。信じられませんでしたが、メッセージのやり取りや送金履歴から納得せざるを得ませんでした。まさか自分の妹がこんなことをするとは。それから妹がどうなったのかというと、かなり悲惨な状態に陥っていました。結婚予定だった男性からは婚約破棄を言い渡され、式にかかった費用の請求をされています。妹は食い下がって弁解を試みたようですが、
健闘むなしく会うことすらも拒否されています。私たちの勧めで、ユウさんは弁護士を雇い、いろいろと調べ、ユウさんの他に数人同様の被害者がいたことが判明。どの人も結婚をちらつかせた上で数百万ずつ取られていたようです。母が病気だとか、奨学金があるだとか、私が貯金しておいてあげるだとか、理由は様々。騙すつもりはなかったなんて言い訳ができないほど、しっかり考えられた内容に呆れてしまいます。ユウさんをはじめとした全員が妹に慰謝料を請求しました。彼女は総額1000万円以上の慰謝料の支払いをすることになり、借金生活を余儀なくされました。お姉ちゃん、可愛い妹のために力を貸してよ。元はといえばあんたがいるからこうなったのよ。あいつらも許せない。私のこと好きなんでしょ？好きな女に金を恵むことができるのよ。何を言ってるの？自分がしたことがどういうことなのか分かっていないの？説教なんていいから助けてよ。大好きな妹を助けられるんだよ。ごめんね。これは舞が自分で償うべきことだよ。自分で償って、その後で自分の幸せを手に入れてね。私は心を鬼にして妹を突き放すことを選びました。明らかに妹自身が悪いこの状況を家族だからという理由だけで援助したくなかったのです。それに家族だからこそきちんと責任を取るべきだと思いました。正直に言えば個人的な理由で許しがたいこともありました。高校時代の交際関係のことも夫を誘惑したことも全部わざとだったことが許せません。高校時代の件はトラウマになってしばらく引きずる羽目になったのですから。それに夫の大切な友人にひどいことをして傷つけた妹を許せるわけがありませんでした。ユウさんは舞のことがきっかけでかなり落ち込み、なかなか家から出られない日々を送っていました。罪悪感を感じた私と夫はリフレッシュのためにいろんなところへ遊びに行きサポート。数ヶ月してやっと笑顔の戻ったユウさんを見て、私も夫も少し安心しました。それから妹は慰謝料の支払いのために毎日朝から深夜まで働いているようです。私と同じであることを望んだ妹ですが、今は全く別の生活を送っています。